ちょっとどうなってんのそれは。皆さんこんにちは。この辺は昨日の続きですね。こんなとこ入ってたらおかしいゆくじゃろ。さんのお尻がかわいい。あとできないよ。ここからが今日の本題です。じゃあ次はこれを掃除機かけていきたいと思います。よいしょよいしょ。思ったより綺麗になった。だいぶ綺麗になりましたが、まだ頑張ってみましょう。ゴム手袋をした手でなぜると綺麗になるそうです。サブチャンネルで掃除機かけの動画をアップしているんですが、視聴者さんから教えてもらいました。そうか。こちらはなんか猫を飼っている方にとって猫の抜け毛問題は日常ですから、猫好きさんにもお教えしたくて動画を作ってみました。
んなもんかな。できました。よし。これで洗濯したらもうちょっと綺麗になるかな。私掃除機嫌いなのよ。今日は散々だわ。ブラッシングされるし、掃除機うるさいし、もうや。分かったから痛いんかな。ボタン不機嫌な。隠されて不機嫌な。見てくれてありがとう。